はい、どうも、北です。今回は背泳ぎの姿勢作りをね、やっていきましょう。背泳ぎで多いのが、キックしてるのに進まないとか、腰が沈んでしまうっていう風な悩み。その原因って意外と実はシンプルで、キックの位置と骨盤の向きになります。まず、大前提としてね、前にもっていうか、他のあれか、チャンネルの方で話したんですけれども、腰より前側って体の前側でキックが動くと腰は下がって後ろに進んでいきます。で、逆に腰より後ろ側でキックが動くと腰は前に進んでいくんですね。立ってる時に動かしてもらうとよく分かりやすいかなと思うんですけれども、で背泳ぎは仰向けなので、足が、上という前側で腰より前側で動いていくと腰がどんどん沈んでいくことになります。だから大事なのはキックを体の後ろ側で打つようにすること。それが大事。ただこれね、意識するだけでは意外とできない方も多くて、そこで必要になってくるのが、骨盤の向きがここで必要になってきます。で、骨盤がね、後傾、お尻を下に向けるような姿勢だと、足は後ろに下がりにくいんですね。前にはググって出やすいんだけど、後ろに下がりにくい。なので作りたいのは骨盤を前傾、前に傾けて前傾、お尻をグッと上に向けるような姿勢ですかね。これができると足が自然とね、体の後ろ側で動いてくれるので、腰の高い位置っていうのが姿勢がね、作れるようになってきます。というわけで、ここからね、その姿勢を作るためのドリルをね、3つ、いつも通りやっていきましょう。まず一つ目は、背中で板に乗ってキックしていきます。ここではまず姿勢をね、感じるっていうことが目的になってきます。ポイントは板の位置はおへその後ろのまで、それより下に行かない。お尻を板に乗せないように。お尻は板に乗せないように。で、骨盤が、前に傾いている。おへその下を伸ばすような気持ちで、お尻上向きっていう状態ですね。で、最初はね、バランス取ろうとして力が入ってしまうと思うんですけれども、リラックスしてね、力を抜けていくと自然とね、骨盤前傾の姿勢になっていきます。板の浮力もあって。で、キックはね、今までそこまでのこの練習するまでにやっぱり腰より前側でキックをするっていう意識がずっと続いてると、癖がついてると、足が水面にバチャバチャバチャって出てきちゃうと思うんです、浮力で。で、足が出ると先ほどバランスが取りにくくなって落っこっちゃったりとかにつながってくるので、まずリラックスしてもらいたいんですけど、その時にキックを、癖で前に蹴っちゃってるかなと思うんですけども、それを足が水面より出る前に膝伸ばしてあげるってことも大事になってきます。で、水面スレスレぐらいで膝を伸ばすようにして、足の甲で水面をペチンペチン引っ叩いていくようなイメージ。そういうようなイメージで動かしていきましょう。はい、では今度次、2つ目のドリル。今度は、板を持って気をつけのキックしていきます。板の端を軽く持って、まっすぐの姿勢で、気をつけの姿勢でキックしていきます。ここではさっき作った姿勢、ビート板の浮力で作った姿勢を自分で再現するっていうのが目的です。ポイントは、腰の骨、気をつけて板持ってもらって、骨盤の腰の骨を板の方にぐっと近づける。腕だったり板に近づけること。イメージとしては、手と手の間からおへそをグッて出すようなイメージですかね。これを意識すると自然とね、骨盤がさっきと同じ前傾の姿勢になってくるので、さっき作った姿勢をちょっと作りやすいかな、意識しやすいかなと思います。板の浮力にね、グッと頼って板沈めるのではなくて、板を沈めるのではなくて、腰をグッと胸張って腰を上げてあげる。おへその下を伸ばしておへそを上げてあげるっていうところを意識して、板の浮力に頼りすぎ自分でね、姿勢を作れるようにやっていきましょう。じゃあ今度3つ目のドリルです。最後はね、板なしで気をつけキックをやっていきます。完全に自分の力で姿勢を作るっていうところがここでの目的ですね。ここでも意識は同じで腰の骨をぐっと上に持ち上げるイメージで、そうすると自然と骨盤前傾になっていくので、さらに、肩をね、気をつけたとやっぱり、さっきは板持ってやってたんですけど、肩がこう前に
出がちなので、この肩をちょっと後ろにしてあげられると、胸張って前傾の骨盤前傾の姿勢もちょっと作りやすくなるので、そこを意識してもらって、それやるとプラス前方向、進みたい前の方向に、体重乗せやすい、前に体重乗せた安定した姿勢っていうのが作りやすくなるので、そこもね意識してもらって、その姿勢ができてくるとね、自然とダウンキックが自然と入るようになってきます。背泳ぎはね、上下の動きの中で、キック上下の動きの中で、ダウンキックで体を動かしてアップキックで前にグッと進むっていう力があります。なんだけど、この姿勢がねできると、ダウンキックの方がね、無意識ではないんですけど、多少自然と入るようになってくるので、しっかり腰がね浮きやすくなってくる。姿勢ができるだけでキックの質が一気にグッと上がってくるので、そこをね目指してやっていってもらえればなと思います。というわけで、今回の練習は以上になります。今回のポイントとしては、骨盤は前傾、おへそを、お尻を上に上げるような感じで、キックは体の後ろ側からスタートして打ってあげる。でしっかりですね、水面まで蹴るってことは大事なので、水の中でずっと深いところで蹴ってるんじゃなくて、しっかり上までは蹴ってあげる、水面までは蹴ってあげるってことは忘れなんで、結構大きなキックを意識するような形になると思います。これは詳しくはまた別の動画で話できればなと思います。で、この2つでね、前傾と体の後ろ側で足を動かしてあげるっていうところ、キックを動かす。この2つね、腰が高い背泳ぎの姿勢が作れるよってことなんですけどもね。ちなみにこの練習はね、背泳ぎのオリンピアンをね一番多く配置している某スイミングクラブがあるんですけれども、多分調べてもらえば分かると思うんですけども、そこではね背泳ぎの基礎の段階からね習得させているほどのとても大事なポイントだったりします。結構大事なポイント、それぐらい大事なので、ぜひね、練習してみていく。そうするとね、楽に進むっていうのがすごく分かると思います。今まで頑張ってってやったのが楽に進めるようになるので、よりねスピードアップだったり、長く泳ぐところにもつなげられるかなと思いますので、ぜひぜひ練習してみてください。それではまた、今日は以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。